るくるちょもちょも、くるちょもちょも、今日はいい日だね。さなちゃん、リフクルブシです。どうですか。住宅街響き渡ってます。やってきたよ。うん、またロケ、うん、もうロケ。ロケ芸人か、我々はもう。今日はですね、とある神社に来てるんですけど、何かちょっと変わったモニュメントがあるみたいで、はい、どういうものなのか、ちょっと見に行ってみようかなと。はい。ということで、こちらにやってまいりました。総輪山延命寺大、板橋区にあるんですけれども、いつもより小声ですね。前で全然元気ないよ。元気出していこう。ちょっとカメラ持ってね、どんなもんなのか、調査してみたいと思います。行こうぜ、行こうぜ、はい、ということで Ready go。 じゃあ入っていきましょう。はい、インしました。なんか綺麗な保育園。違うか。いや、保育園もあるって。隣接してるって。延命寺保育園みたいな、なんかいろいろあるみたいな感じではないね。ちょっと上がってみますか。はい。さんとかが、これ後で確認したら変なもん映ってるとか。映れ映れ。でもお墓じゃない。そうだよ。お参りしてる人とかもいるで。こっちじゃないんかしら。出口付近。こんなか。全然なんかそれっぽいのが。なさそうな感じ。え？マジですか？一見ちょっと見つけられない感じですけど、発見しました。あら、開けていいんかわからんけど。神の領域に入りたいと思います。はい、さっき普通に通り過ぎてた。さあ、最近、性欲の落ちてきたチョモラテがそれマジなやつ。これを機に断片復活できるでしょうか。あの中です。この中にあるみたいですよ。チンコ。板橋区は、はい、延命寺にチンコ見に来ましたけど、ネットで写真撮った人もたまたま空いてる。入れ替えせなあかん。こういうご時世です。明日から銀銀になるでしょうか。はい、ありがとうございます。この旅ホワイトの1.5倍にして